皆さん、こんにちは。日本人、兵庫県民、神戸市民の淡井圭介です。本日、2023年11月7日、朝の8時、昨日の報道ステーションと、ワールドビジネスサテライトへ、博物館の館長の映像は昔から何回か放送されてるんだとは思うんですけども、あと寄付金がどうこう、それはワールドビジネスサテライトの方だったと思うんですが、安藤桃アナウンサーに淡井圭介ホームページの淡井圭介の出来一番をまず見てほしいと、昨日22時15分までに記載した内容をということを伝えてるんですけども、それをね、伝えようとしたら、安藤もから出てきた言葉は、また言い出した。で、大越さんにも伝えようとしたんですけども、それは阪神タイガース、スポーツコーナーでさ、阪神タイガースの優勝云々のところの件だったんですね。で、日本一のね。で、岡田監督で、岡田監督はね、連続して日本一をっていうことを言ってる時に、僕は、お金っていうことね、ちょっと笑いながらですけどね、言っていて、払ってもらわなかったらこっちだってっていう感覚ですね。これはもう普通のことであって、で、岡田監督は言い出しよったっていうようなことをね、真顔で言ってたんですけども、その件は置いといて、ワールドビジネスサテライトは録画したものを再生して、大江真理子にメッセージを送ってるんですけども、22時15分までに記載した内容、ホームページアーケースにできと、それを伝えようとしたら、大江真理子から返ってきた言葉は、病院なんですよ。だ、そこで記載してる内容は、淡井圭介が2008年に両顎を割られて、入院、で翌日オペをして、本田智子と小林真央が駆けつけていて、小林真央は淡井圭介がその後強制わいせつされるっていう未来を知っていた、それは証言してるんですよ。で、その小林真央が死んだことになっている。で、その後、この辺りで髪の毛を染めて、小林真央らしき者がそこのジャパンのレジで働いていたっていうのを見かけてるんですね。で、小林、真也と真央の、父親、小林真也が、東京ドームに阪神戦を見に来た時に父親と一緒にいるということで、その父親は、今年、岡和駅の近くの交差点でスポーツカーみたいなものを乗り回してるところを見かけたんですよ。住居はもともとどこだったのかっていうこととかにもなるんですけども、大江真理子の件についてまず戻して話しますね。病院っていう片言の言葉を使う。で、誰かがお前の方が変やっていうことを言ってくれてるんですよ。だし、それは人間かどうかわからない。コンピューターの可能性が。ちょっと待ってくださいね。ちょっとね、雲を見かけて。もう、見失ってる。ちょっとね、今日のホームページ、淡井圭介の履歴からアクセスできるようにしておきますけども、9時30分に上がってくる内容、喋ってる内容とかを聞けば、すべて話、整合性合うんですね。法律の作り方から。そしてそれをどう見るかなんですよ。もう今更2003年の個人情報保護関係に関わった人間なんかほぼいない。いたとしても、もう認知できないぐらいの老体でしょう。もともと国会議員の人たち、老体が多いですから。で、その時にどういう判断で、
2003年個人情報保護法が出来上がったくらい、それぐらいの頃に、その前にね、三井住友の件を、三井のあのエロ業界を開いていた、キャバクラを開いていたっていう件はもう抑えていて、そのエロ業界で黒い服着て胸を揉ませていた人間が藤原大の、貸し出しのところに黒着て、いた、髪の毛染めてる女ですね。なもうそれ名前はっきり言っといた方がいい。井上京子。だいぶ前からいないですよ。5年以上ぐらい前からいないかな。それは僕の方が言ったんで。後から次から黒着てる連中が湧いてきている。で、そこの、3軒目の豊田さん。そのままエネルギーの残存量問題を考えたら作るべきではないのに、作ってる。で、そこの、豊田章男さんがどれぐらい分かってるかどうか分からないんですけども、黒木で髪の毛染めてる女が3人も勤務してると。もしかしたらもっといるかもしれない。日替わりで。もうダメでしょうね。この地域全体が変わろうとしていないですから、だから裁判所の上田裁判官もそうなんですけども、神戸地裁の。あと大阪の高等裁判所の、裁判官、長谷川さんと、ちょっとフルネームで覚えてないんですけども、もう一人の方と、あと、書記官の方。粟井圭介の件を法律名が記載しないだけで、外してしまうと、世の中どうなってしまうかっていうことをよく理解してもらわないと。逆してしまうとね。で、テレビの画面を見ていて、あと警察官の言ってることを聞くと、その警察官の人もね、一部その頃、もう今からもうそれこそ3年ぐらい前になると思うんですけども、ここ何の第一タウンハイツのほったらかしになって、ボロボロになって置かれてる、放置されてる、不法投棄されてる、オートバイなんですけども、それについて、警察に通報した時に駆けつけた警察官の人から、そのまとめて払ってもらうって言ってもらってるんですよねって聞かれて、僕から言った方かもしれない。で、それに対しての返答だったかもしれない。昔と同じ。で、まとめて払うって言ってくれてますって言ってるんですけども、って、それは皇室の人たちが、なる人様か、そこ様か、貴公様、ふん人様ではない。で、都度おったらかしなんですよね。で、それ昔のね、僕がやられた件とか、その2010年ぐらいに原山整骨院が出来上がってるでしょ。それを遡って今までの件全員から、全員のデータなんかあるんですか？ 1 年間で絡まれてる件数が3万件超えですよ。5万件ぐらいだと思われますね、多分。2010年ぐらいから、僕に対する嫌がらせが目的で潰そうと思って、怒らせて精神病院にさせようとしていた連中が。で、精神病院の医者になっていた人間が、以前警察官として粟井圭介と一緒に働きに来ていた人間。その男は、さきたと名乗っていて、秀和株式会社で。で、人明会病院という西宮市で医者をしていた。そこへ私は入れられてる。2001年の東京オリンピックが終わりかけぐらいの頃。この国の強烈な隠蔽体質と警察官の異常な配置と警察官をさせてはダメだろうというような人間、プラス医者ですよ。あと建設業界。もうそのことあとスポーツ。まとも側の警察官がいないわけではないから、話を全部聞いてもらったらね、事態理解できると思うので、情報がしっかりと伝わってないから、そうなってしまってるっていう部分があるんですよ。
葵マリコにしっかりと理解してほしいのは、もちろんワールドビジネスサテライトの人たちなんですけども、聞こえてきた内容がどういう内容だったんです。で、それプラス、とにかくホームページ RIK スキャン見て、一番。それを見てもらわないと。それから番組始めないと。で、博物館のニュースなんか昔から同じものを放送してるんだから。そのものを放送する時間あるんだったら、もうテレビと RIK スキャンつないで、詳細を受け答えする音声しっかりつないで、それした方がよくありません？状況わかるから。人の口に戸は立てられない。同じ。一般人の人に聞いてもらった方がいいかもしれない。そうじゃないと危機感が持てないから。で、その一般人の中に警察官とかでニュース見てる人たちもいらっしゃるでしょうから、それしなかったら警察官にいちいち窓口行って言いに行ったところで、どの警察官にいつ言ったとか、後で分からなくなるんですよ。署名も本当は、例えば何か一つの紙でね、昔していたのが実印をしてもらってね、その警察官の人たちの、これ見たっていうことで、印鑑をしといてほしいって。で、善意ある人たち。仮にそれをね、有馬警察署と、神戸市北警察署と、兵庫警察署と、中央区の生田警察署などにね、持って行って、でしたところで、僕がそれ見ながら対応できるかって言ったら、ずっとそれ持ち歩いておかなきゃならなくなるでしょう。この人、ここに実存をしてくれてる人、今日出勤されてますかとか、そういう話になるでしょう。だから実態は日本全体に関わることだから、何も性質変わってないから、万博開かれてる以上。で、三井住友からの借り入れで、オリックス・バファローズが、オリックスが、旧山一証券が、カジノを三井住友銀行からの借り入れで作ろうとしていた。今政府はどれぐらいの段階まで進めているのかっていうところと、もうカジノは、開かないっていうところまで話進んでいるのか。で、この内容は他国の人も見てください。それなかったら無理でしょうから。もちろん政府上層部ですよ。もしくは政府上層部に話を通せる人。だから大統領とか、中国でいうと習近平国家主席だとか、そういう立場の人にですよ。以上です。皆さんご協力、ご対応のほどよろしくお願いいたします。それ必ず僕に連絡くださいね。テレビで急に、その喋ってる音声を、電話で連絡ですよ、僕に。声を、どの範囲までで聞こえているのか、一番組でね。一番組で放送してる内容を、僕が喋った音声が、例えば他局の報道番組が、同時刻に、始まっていたとして、そこで聞こえてきているとか、いろんな発声の仕方が結局できてしまうから、僕の方でも事態がどうなっているのかっていうのは分からなくなるから、とにかくね、ホームページ RIK スキャンの一番、昨日に記載した内容で、フェイト系の曲のところで、河合圭介とその関わっている曲っていう欄、そこからアクセスできるようにしてますけども、下の方に。その内容を見てもらったときに、状況わかるでしょっていうことなんですよ。あと上の方の欄で、この一件のところでね、
上から2つ目ぐらいのところかな、アクセス YouTube にできるようにしてるの。それ見てもらった事態の深刻さっていうのがわかるから、何も変わってない、この国ずっと。以上です。皆さんご協力ご対応のほどよろしくお願いいたします。それにはチャンネル登録と着信通知の設定、それしてもらわなかったら、キリがない、本当に。で、もちろん昼の報道番組とか朝の報道番組の人たちもですよ。関係者全員が私の喋ってる内容を聞かないと。誰かが見て、その担当の人が伝える。これ、なし、絶対ダメにしてください。複数の人が見るから、みんな証言が固まってくるんですよ。誰かが省くから、伝えるときに。簡略化して。それするかダメになるんです。毎日見れば大した時間かからないですから。以上です。皆さんご協力ご対応のほどよろしくお願いいたします。